魚津市は総面積のおよそ 70% が標高200メートル以上の山地で占められています。山の裾野から海に至るまで片貝川などの急流河川によって作られた扇状地が広がっています。急峻な山々と裾野に広がる扇状地が海の近くまで迫るこの地形は魚津市の大きな特徴といえます。実は扇状地以外にももう一つ地形の特徴があります。それは河岸段丘です。河岸段丘とは長い年月の間に河川が平野を浸食して形成した階段状の地形です。市内では各河川沿いで河岸段丘を見ることができます。例えば片貝川右岸側にあたる天神山から反対側を見ると石垣から石垣神、そして大海地震付近が階段状になっていることがわかります。一方、石垣神から反対側を見ると天神山から天神の神が川に沿って河岸段丘となっています。太古の昔、大地と川の働きによって形作られた河岸段丘。水循環の働きは私たちが暮らす魚津を作り上げたのです。